グリーン川グリーン川流域グリーン川はアメリカ合衆国西部のワイオミング州、コロラド州、ユタ州を流れる全長線 175km の川でコロラド川の最長の支流である。ワイオミング州に源流があり、支流の多くはユタ州を流れている。源流はワイオミング州西部のウィンドリバーレンジにある。ワイオミング州西部を南に流れた後、南西に向きを変えたところで、 ビッグサンディリバーが合流し、ユタ州北西部にあるフレーミングゴージダムにより作られるフレーミングゴージ湖へ注ぐ。ユインタ山地の東端に沿って東へ流れて、コロラド州に入り、ヤンパ川が合流し、ユインタ山地の南に沿って流れて、ユタ州に戻る。ユタ州では、ヤンパプラトを南西に蛇行して流れる。王の約3キロメートル南でトゥシェーン川、 そこから約 5km 下流でホワイト川、さらに 16km 下流でウィローリバーが合流する。高原の南でナインマイルリバー、グレーキャニオンでプライス川が合流する。さらに南へ流れ、キャニオンランズ国立公園内でコロラド川に合流する。グリーン川周辺には5000万年前の堆積層であるグリーンリバー層がある。 地球ニュース5000万年前の大気中の二酸化炭素濃度は現在の3倍もあったグリーンリバーソー。ありがとうございます。